私があなたに惚れたのはちょうど十九の春でした。いまさら離縁と言うならば、もとの元の十九にするならば、庭の枯れ木を見てごらん。枯れ木に花が咲いたなら、十九にするのもやすけれど。見捨て心があるならば、早くお知らせください。一線二線の葉がきさえ、千里万里と旅をする。同じ小座しに住みながら、我が身の切なさよ。主さんと呼んだとて、主さんにゃ方がある。いくら主さんと呼んだとて、一生忘れぬ方をも。奥山住まいのは梅の小枝で昼寝して、春が来るような夢を見て、法華経法華経と泣いていた。